ポポルブフ。双子の兄弟の誕生。死者の国シバルバから逃げることのできたイシュキクは、フンフナフプーの母であるイシュムカネーの家に行きました。お母さん、私はあなたの息子、フンフナフプーの妻です。けれども、イシュムカネーは信じてくれません。私の息子たちはシバルバへ行って死んでしまったのだよ。いいえ、フンフナフプもウクフナフプも死んではいません。私のお腹の中に生きているのです。イシュムカネーは言いました。まあ、いいだろう。お前がフンフナフプーの妻だと言うのなら、ここに住むがいい。その代わり、この網いっぱいにトウモロコシを取っておいで。イシキックが言われた通り、トウモロコシ畑に行くと、そこにはたった一本しかトウモロコシは生えていませんでした。たった一本しかないのに、どうしたらトウモロコシを網いっぱいにできるの？そこでイシキックは食べ物の神であるジャハル、トウモロコシを煮る神の一つ、イシュカニルとイシュカカウに祈りました。そして一本しかないトウモロコシの赤いひげを抜いて網の上に並べていきました。すると、たちまちひげはトウモロコシになり、網はいっぱいになりました。イシュムカネーはイシュキックが網いっぱいのトウモロコシを持って帰ったので驚いて言いました。こんなにたくさんのトウモロコシをどこで取ったのだね。わしの畑のトウモロコシを全部取ってしまったのかい。そう言って、イシュムカネーがトウモロコシ畑に行ってみると、トウモロコシは残っていました。これは驚いた。確かにお前は私の息子の妻に違いない。きっとお前のお腹の中の子供も知恵があるに違いない。こうしてイシキックはイシュムカネーたちと暮らすようになりました。そしてある日、山の中で双子の男の子を産みました。双子はフンアフプーとイシュバランケーと名付けられました。イシキックは双子の赤ん坊を家に連れて帰りました。けれども赤ん坊が泣き出すと、イシュムカネーやフンバツとフンチョウエンはうるさいから外に出してしまえと怒りました。フンナフプーとイシュバランケーはフンバツとフンチョウエンにアリの巣の上やトゲの上に寝かされました。けれど双子は平気ですやすやと寝ていました。フンナフプーとイシュバランケーは家にも入れてもらえず、野原で育てられました。おばあさんのイシュムカネーや二人の兄たちもこの双子をちっとも可愛がりませんでした。フンバツとフンチョウエンは頭がよく何でも知っていたので、フンアフプーとイシュバランケーが父の後継ぎになることがわかっていて、それでなんとかこの二人を追い払いたかったのです。
ふんあふぷーと石原家はやがて大きくなりました。二人は毎日吹き筒を持って鳥を打ちに行き、おばあさんの石むかねの家に持って行きましたが、食事もさせてもらえませんでした。それでも二人は何も言わず我慢していました。